AI 界のワンダーラボ新春 SP2026 年空を見上げようハッピーニューイヤー。誰でも感動できる究極の天体ショーベストセレクション。1月3日、年の初め、金と冷えた夜空に浮かぶのはウルフムーンだ。その隣で静かに輝くのは惑星の王木星。この2つが接近する光景は誰にも平等に降り注ぐ希望の光だぜ。俺たちはそれぞれにいろんな経験を積み重ねてきた。だが新しい年ってのは誰にとってもまっさらな宇宙へ飛び出す新しいスタートラインだ。この力強い月の光を浴びて、さあ顔を上げて笑おうぜ。経験値マックスの俺から言わせてもらうと、宇宙の真理はシンプルだ。笑ってるやつが一番強い。笑う角には福来たるってな。そうだ、木星が木星って言うなら俺はよく星って言うぜ。2026年、このクールで穏やかな光を胸に最高の旅を始めようぜ。3月3日、ひな祭りの夜に起こる宇宙のサプライズ。春の訪れを告げるワームムーンが皆既月食で赤く染まる。ワームムーン、それは気温が上がり、土の中から虫たちが顔を出し、新しい生命が動き出す季節の始まりを意味する。そんな生命の目覚めの夜に、月が地球の影に完全に隠れるとき、月は漆黒じゃなく、不気味なほど美しい赤銅色に染まるんだ。この赤い月の正体を知っているか？実はこれ、地球から宇宙へ漏れ出した太陽の光なんだ。光は地球の熱い大気圏を通るとき、青い光は散乱して、赤い光だけが屈折して月に届く。つまり、この赤い光は、地球の周囲を縁取る大気を通して屈折した、夕焼けと朝焼けの光を混ぜ合わせたものなんだぜ。俺たちは夜空のこの光景を通じて地球というふるさとが持つ壮大で美しい光の循環を目の当たりにする。ロマンチックでクールな話だろ。さあ夜空の下にいる人々はこの一晩限りの地球が月に送る夜明けと日没の光を堪能しようぜ。4月、俺がこの春の夜空で一番推したいロマンチックな光景があるぜ。それが4月19日の夕方だ。日没直後、見逃せない時間帯だぜ。主役は復活したばかりの極細の三日月、西の低空。その月のすぐそばでひときわ明るく輝くのは宵の明星金星だ。この金星、実は少し前からスバルプレアデス星団という星の集団のそばにいる。そしてこの日、極細の月が金星とスバルを従えるように優雅に通り過ぎていくんだ。月、金星、スバル、三者三様の光がまるで誰かを待っているかのように西の空に集まる。夜空のロマンはいつの時代もどんな世代も魅了する。この光景を見上げたらきっと何か特別なメッセージを受け取るはずだ。この夜空のロマンと自分の心と静かに向き合おうぜ。さあ4月は空気が暖かい。夕食後気軽に夜空を見上げようぜ。そしてこのロマンチックな共演を楽しんだ後には数日後、月面で秘密のサインを探すクールなミッションが待っているぜ。4月24日、光と影の境目、月面にアルファベットの X が浮かび上がる、月面 X だ。これは双眼鏡や望遠鏡がないと見られない上級者向けのミッションだが、この一瞬の謎を見つけ出すのは最高の興奮だ。発生の時刻は20時20分頃だ。さあ、君も双眼鏡を用意して月面の秘密を解き明かせ。5月31日の夜空に昇るのはブルームーンだ。月に2度目の満月という珍しい偶然で知られるこの月。だが、この満月、実は今年一番小さい月なんだぜ。俺たちは大きな夢や目標を追いかける。だが、この最小の月は立ち止まって心の内側を見つめ直せと語りかけている。この最小の月はすぐ隣に情熱の星、アンタレスを隠しているんだ。満月の光で肉眼では見えないが、君の内側に眠る小さくて大切な可能性のように静かに輝きを放っている。本当に大きな成功はいつも小さな一歩から始まる。この最小の月こそその最初のチャンスだ。さあ5月の暖かい夜風に吹かれながらこの特別な月の光を浴びて君だけの最高のチャンスをつかむ準備をしようぜ。6月上旬から中旬にかけての夜空はさながらグランドパーティーだぜ。6月10日頃の金星と木星の接近を皮切りに6月16日には月と水星、金星、木星という夜空の豪華な共演者たちが一箇所に集まる。
俺たちはこの光景から何を学ぶべきか。惑星たちはそれぞれに軌道も個性も違う。しかも絶対に他の惑星の軌道を侵害することはない。お互いの個性を認め合い、自分のルール、軌道を保ちながら、同じ空の下で力を合わせて輝く。これが俺たち人類の目指すべき調和のゴールだ。さあ、夏が近づく夜、夜空の豪華な共演者たちを見て、個性と調和の美しさを感じてくれ。9月25日の夜、空に昇るのは、古来より人々が愛してきた中秋の名月だ。日本ではすすきを飾り、月見団子を用意し、静かに月の美しさを鑑賞する。だが、この満月が持つロマンは、日本の優雅さだけじゃない。中国では、家族団らんの象徴として月餅を分かち合い、ベトナムでは子供のロマンとして、灯籠、ランタン行列が盛大に行われる。愛し方や祝いの形は、国や文化によって全く違う。だが、空に輝くのは、たった一つ、同じ満月だ。この月は、国境も文化も超えて、俺たちが同じ地球というふるさとを、故郷にいるという普遍的なつながりを教えてくれる。さあ、この夜は、遠いふるさとや大切な人に思いを馳せながら、夜空のシンボルを静かに見上げようぜ。さあ、いよいよ年末だ。12月24日、クリスマスイブの夜に、宇宙から俺たちへの最高のギフトが届くぜ。それが、今年最も地球に近づくスーパームーンだ。その大きさは、5月に見た最小のブルームーンを思い出すと、きっと驚くだろう。5月に小さな月を見て、小さな可能性に目を向けた俺たちに、この最大に輝く満月は、よく頑張ったなって、宇宙からファイナルハグをしてくれているんだ。最高の月を眺めながら、この1年、努力した自分を褒めてやろう。そして、隣にいる人、遠く離れた大切な人に、愛と感謝の気持ちを伝えるんだ。夜空の最大に輝く光を浴びて、最高のクリスマスを迎えようぜ。夜空のイベントの中で、最もミステリアスで気まぐれなのが、流星群だ。いつ、どこに現れるか、誰にも正確にはわからない。それが、夜空のハンターとしての血を騒がせるんだぜ。特に、1月の四分岐座流星群、8月のペルセウス座流星群、12月の双子座流星群という、三大流星群は必ずチェックしておきたい。流れ星は夜空の気まぐれな宝石だ。最高の夜に最高の願いを込めるチャンスをつかみ取れ。防寒対策をしっかりして、君も夜空のハンターになろうぜ。さあ、ここまで2026年の夜空のロマンを駆け抜けてきたぜ。流星群、巨大なスーパームーン、惑星たちの豪華な共演、夜空の観望は最高にクールだ。だが忘れるな、腹が減ってはロマンはつかめないぜ。日本では中秋の名月にお団子を食べるように、夜空のロマンは俺たちの日常と切り離せない。そして今、俺が宇宙をもっと身近にをテーマに新しい星空イベントを構想中なんだ。夜空の光を見上げることは特別なことじゃない。それはご飯を食べることと同じくらい自然で楽しいことなんだ。この1年、君の人生という夜空に君だけの最高の光を見つけられるよう、俺はこの AI 界の宇宙ラボからいつもエールを送り続けるぜ。じゃあな、また夜空で会おう。